経営者、あんまり成功してるイメージないですね。何か穴を突っ込んでいく能力が高い方が圧倒的に社会的地位が高いと思うじゃん。はい、どうもトラベルの竹野内です。トロッピーです。ゆっぴーです。林です。アーネ頑張ります。カバです。松本です。マルハッピーです。おんなんでいいっすか。いいな。編集ですごい加速させてさすがだわ。頭の中高速回転、さすが。今日何するか。はい、4パ対決。はい、なんかやる気ないな。4パ対決やり直して、カウンターみんなでやり直して。4パ対決おと、今日はね、マル君にゲストで来てくれました。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。今日は、まあ、僕たち2人が社長がいなかったら何もできないんだっていうのを改めてここの場で再確認。おい、自信持ってこいよ。ロッパしてこいよ。カキの T シャツ。誰がカキの T シャツ。誰がカキの T シャツ。よーし、おいしさ。はい、ありがとうございます。じゃあ、ロンパ対決始めたいと思います。まずですね、マル君とホイ君にじゃんけんでチームを組んでもらいます。はい、はい、で、自分のチームに、まあ、勝った方から、はい、引き抜いていってもらうような感じになるんですけど、はい、最初はグー、じゃんけんポン。はい、じゃあマル君から。じゃあ僕はレペゼンのトラでも一緒に鳴らしてもらったんで、トモハッピーさんで。トモハッピーさん、はい、早速間違えたな。効果力ゼロやけど。僕も同じく似てるとも SNS でよく言われてたんで、はい、そうだよね。そうでしょうね。まだ攻撃力。じゃあレペゼンをこれなく愛してくれてたんで、うん、カノスさんで。おーおー。多分僕は。多分僕は。あ、僕いい。おお。いいよ。俺なんか俺たち逃げられる。思ったみたいな。お前らこの寿司誰が出してたの？誰が出してたの？と思って。正面見てください。ううん、この人に負けるわけないでしょ。カキの兄さん。カキのお兄さん。わかんないよ、マルは俺を選ぶかもしれないから、ね。僕は先に言ってきます。あの人いらないです。おーい、僕は先に言ってきます。マルいいね。マルいいじゃん。もともと取る予定だったじゃん。僕いいです。まあ、確かにあのトラ、あれ出てなかったから、フォロワー数何でしたっけ。僕20万人に増えてる。2万人です。おい、じゃあ次俺かな。迷惑系 YouTuber。 迷惑系誰が新やっちゃう。僕は逆にホイと桑田さんの絡みを見てみたいので林さんでお願いします。おー、嫌がんな。嫌がんな、嫌がんな。バリーな。あれ一番本当に欲しいのに言えなかった人たち、地味地味派手になってきてるよ。これは間違いないね。派手なんすか。間違いないね。自分のこと派手なんだ。まあまあ、けど比較的こっち陰キャだね。陰キャチームだな。確かにね。カードゲーム、卓球、合唱部だから。陰キャだ。さて、サッカー部。僕、極真からね。あ、変わってね、サッカー部。あ、いけてよ。ちなみに彼も卓球部です。陰キャや。陰キャだ、陰キャ。陰キャや。結構陰キャ。僕、帰宅です。あ、いけてるわ。いけてるわ。まず最初、初戦、はい、誰から行きますかって感じですけど、あ、先方チーム戦じゃない、地方みたいな。チーム戦だから、でも誰を出すか俺は。こう当ててる。なるほど。それ3でやんだと思ってた。それ3対3で論破対決すると思ってるの。もう論破弱そう。その思考が論破弱そう。おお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 お、番組の構成を考えてんだよ、バカタレが。3回もやったら連続成果だと思ってんだよ。3回どころか全4回戦8回ですよ。8回、長っ。長っ。どうですか、ちょっとあそこに三重大学の皆さんがね。三重大学の論破愛好家の皆さんに。論破愛好家。論破愛好家って嫌だな。究極の陰キャだ。怖いわ。究極の陰キャだ、お前。論破愛好会の外にお友達とかちゃんと大丈夫ですか。いらっしゃいますか。あ、ない。ない。ない。三重の一番の嫌われ者だ、お前ら。お友達ショート8回とかいいんですか。グダグダになりません。そうですね。アップロードからやらせてもらうと2。あ、そうです。なるほど、なるほど。なんで2が面白いんですか。あの、人数が多すぎてもちょっとグダっちゃって、1対1だとなんか一方的になっちゃう。あー、なるほど。援護射撃もあるし。オッケー。じゃあ2-2で4回戦するってことね。じゃあ4回戦するの。2-2だったら2-2で相手のお題とこっちのお題で勝負していかないと公平じゃないじゃないですか。
なんだよ。え、やる。本当ですか？アウト。別に1回戦でいいよ。1回戦でいいよ。いや、だから合計2回でいいんじゃないか説なんで。だからここでやるときは向こうのお題、ここでやるときはこっちのお題にすればいい。あ、そうする？うん。どう？どう？そう、でもいい。なるほど。そちらだったらもっとやってみる。確かに。確かに。物投げたりしてもいいんですよね。審判が飛んでいた。審判誰？僕らさん。ああ、じゃあ僕らさんに止めてくるんで。はい、絶対お前ら止めれねえから。じゃあ最初の2人をまずホイ君に。やばい、その、あ、これ外側から見たいわ。だから僕が出るときは必ず丸が出るときにしなきゃいけないです。あ、確かに。まあまあまあ、そうですね。なるほど。谷原の2人どうしよう。完全に俺だろ。どうしよう、うん、真剣にやってくれてるね。ホモハッピーと一緒、厳しそうだ。これでいこう。あなたで先に取られてますから。一番よく見せたら。よく見せたら僕ら補欠は。ドッジボールで最後やばいでした。なんかすげえ確実に一戦もぎ取りたいです。一戦もぎ取りたい。こちらの2人ですね。はい、わかりました。この2人はあいつが一番心配なんで、まあ、お前ら言ってんだ。おい、取る時は片方丸なんでと思ったらとんでもねえ便出すから。本当にそういう人はね。1回戦こっちは捨ててこう、逆に。2回戦目で。もう勝ち負け。じゃあフォーイットだって桑さんってことですもんね。あ、そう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 。多分僕とまあちょっと舐めてるって言い方したら失礼ですけど、桑さん同じぐらい。誰だ。フォロワーは何人だっけ。インスタが94万。おお。ツイッターが80万。えぐ。2万人ですよ。ごめんなさい、40倍。でした。だから声はでかいから。はい、声はでかい。優勢に感じるから声でかい。まあ、僕インスタフォロー100万で大です。じゃあもう林さんと川本さん。なるほど。おお。おお。随分トモハッピーに信頼を置いてる。はい。トモハッピー。言っとけよ。もうその時点で。俺と一緒だから。さ、これってゲームでしょ。ゲームの世界チャンピオンになってっから。おいしょ。おい、たかだかシャッフルでちょっとなんかカチャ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 300万再生してくれてやるって言ってんじゃねえよ。買うゲームにやられ。ハッピー君の店にお客さんで買い物に行ったことあるの。もう僕お客さんなんで。だからもう強く言われるから確かに。そうだよ。あんま言えないから。それは言えないよね、強くね。あんなこともあった後だし。大会公式ルール説明させていただきます。はい。制限時間は5分です。おで、あんまりちょっと盛り下がってきたなと思ったら、僕らがカッカッとってなってそこまでいない。おそれも勝敗が決したってことですかね。いや、まあ、ほとんど決してるか、ちょっと盛り下がってきちゃっても一旦どこでいいかと。絶対止めろよ。はい、任せてください。止めれるもんなら。今、全説明中だよ。面白いことがあったら勝てんです。おお。なるほど、なるほど。やっぱり面白い人が勝つってことね、世の中ね。ちょっとだけ古くやってない。大丈夫です、大丈夫です。本当？減点は？減点はルール違反とか、なんか話長すぎるとか。ああ、そうですね、話長すぎるのもどんどん減点していきます。逆転はないからね。ルール説明中やね。減点してるの。逆転はない。わかんない、わかんない。減点です。おすぎて派閥を起きてる。誰がリーダー。全然まとまらん。どっちがまとしてる。ルール聞きたいんだけど。そうだな。ちょっと待ってください。あ、もう一つ、絶対にこの方はもうボケてるなってなったのにしらけてしまった場合はもう超特大限定です。あー、なるほど。あ、じゃあもう限定。やっぱマジで。やっぱマジで。滑ったら限定だぞ。滑ったら限定です。えぐっ。編集で面白くできるでしょ。あ、今も面白くないか。違う、違う、違う。本数を増やすんじゃないよ。本数は、本数は編集が面白くなってない。オイスター。で、ポチの時もそうだったけど、すまないんだよ。進めてくれるんで。オーケー。あとはそのチームプレーなんで、2人とかの息とかも。なるほど、なるほど、なるほど。いや、ここ付き合い長いで、連携も。同じチームでなんか言い合っちゃったりしたもどんどん消えて。ああ、なるほど。おい、絶対俺に文句言うなよ。絶対変なことすんだよ。絶対俺に文句言うなよ。絶
お題ももらいましょうよ、向こうから。おー、盛り上がってきました。一番大事なとこ、誰も考えてない。テーマ、じゃあ1戦目の話いいですか。はい、いじる側といじられる側、あー、落とすのはどうですか。いじられる側じゃないですか。いじられる側じゃないですか。いやいや、本当は僕たちもいじる側がいいですけど、あのいじられる側じゃないですか。保険だけだってありますよ。学校や。僕はいじられたい側なんです。そのなんか普段俺いじめっ子みたいな首出すんだよね。ダサいダサいダサいわ。よーい、スタート。はい、どうですか。どうぞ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 。じゃあ俺が行く、はい、まあ、まずいじる側の方が僕は得だと思うんですよ。絶対なぜかっていうと、はい、僕いろんな芸能界のテレビ見てるんですけど、はい、最終的に生き残るのっていじる側なんですよ。よく考えてほしいんですよ。例えば論文、ね、淳さんと亮さん司会やってるのどっちですか。おー、淳さんですね。淳さんですよね。確かに、もちろんまっちゃんと浜ちゃんもどちらも受けてるんですよ。確かに松本さんはボケてるんですけども、司会できてるのって浜田さんなんですよ。おー、なるほどね。結局司会できる人とか回す人ってずっとニーズあるんで、どんな番組でも呼ばれるんですよ。なるほど。ボケる人ってその色のあるものなんで、この番組に合ってないなと思ったら外されてしまうんですよ。旬がありますからね。そうそう、旬がっちゃうからね、ボケは。確かにその理論合ってる気もするんですけど、うん、やっぱり松本さんの方が偉大じゃないですか。まあ、結果的に松本さんって司会もできてるんで、ツッコミもやるじゃないですか。あの人のすごいところって、はい、いじることもできるんですよ。なるほど。ボケもできて、なおかついじることもできてる。だから残ってるんであって、ボケしかできてなかったら絶対に続いてない。いじられるだけだと生き残れないと。そうですよね。それ多分逆ですね。いじってる人の中で、その最終的に生き残るのっていじられる隙を見せて、ちゃんと弱みをさらけ出せることに成功した人が国民に愛されて生き残るっていうイメージがあるんで、まあ、例えば浜ちゃんとかも結局なんか老化してるとか、そういういじりの枠があるから、どんだけ厳しく突っ込んでも結局でもお前も欠点あるじゃんっていうのがバランス取れて、いじる側として最終的に生き残れるみたいなところがあるんで、結局いじられる要素を持ってるかどうかが愛されるか愛されないかの分かれ道みたいな。でもいじられてなくないですか、そこまで浜田さんって。基本的にはいじりキャラだし、ツッコミキャラじゃないですか。いじられる割合ってとも少ないと思うんです。その要素は多少あった方がいいけれども、少なくともじゃあどっちかしかないってしたら、いじる要素がある人の方が勝つとか思うんですよ。どっちかしかないとしたらですよ、まあ、いじるいじられないっていうか、多分頭の回転が速いかどうかで、速い人の方がいじる側に回りやすいっていうのがあって。いや、いじられる側も速くないですか。そうですね。一方、まあこれ今芸能界の話ですけど、例えばビジネス界において、例えばまあ弁護士、医者、例えば経営者、当たり前ですけど、いじられる医者、いじられる弁護士、いじられる経営者、あんまり成功してるイメージないですね。例えば医者も当たり前ですけども、自分からもちろん愛されるっていう意味で愛着は必要なんですけども、例えばこちらがイニシアチブを握って誰かをコントロールしなければならなかったりとか、誰か例えば弁護士さんだったら場をコントロールするときに弁護士がいじられかいみたいになっちゃったら、これってビジネス成り立たなくなっちゃいますし、例えば社会的に地位の高い人がもちろんいじられる要素はあってもいいんですけど、やっぱり自分から発信していって何か穴を突っ込んでいく能力が高い方は圧倒的に社会的地位が高いと思います。と思うじゃん。もうね、時代はそれね、いじるとかだとパワハラとかになるんですよ。だんだんと時代、ちょっとね、ロンブーさんもダウンタウンさんもちょっと上の世代のね、ですよ。時代はだんだんね、いじられて愛されて、この人頼りないな、みんなで盛り立てていこう。たまね、例えて言うなら、僕もね、年商100億超えのね、フランチャイズ本部の社長だけど、林社長頼りないか、直営できないか、みんなで力を貸そうっつって、こんだけね、大きくなったんで、時代はもうね、いじられる側、愛される側なんじゃないかなっていうふうに思います。前の時代の話なんじゃないかな、それは。ただ考えたら分かるんですけども、いじられる人っていじる人がいないと成り立たないんですよ。おお、ね、なるほど。全くいじられなかったら番組何にも成り立たないんですよ。そうです。でもいじる人って別に、いじる人って自由じゃないですか。誰をいじってもいいわけなんですよ。例えば僕と林さんがコンビだとしても、いじる側って誰でもいじれるんですよ。いじられる側って誰かにいじられないと
成り立たないですよ。なるほど。じゃあ竹野内さんは単独で番組できるけど、僕は単独で番組ができないという。まあそういうことですよね。これね、多分違くて、いじられることしかできない人と、その上にいじる人いるんですけど、いじる人にいじらせてあげてるっていうのが多分一番上なんですよ。なるほどね。それもあるよね。そう、いじらせてあげてる。だから竹野内さんが立たれるよ、立つより僕が頑張って。だからその、そう、要はプライドの最終形は、プライド高い人を満たせてあげるっていう、その超越した存在が笑わせてあげたり、要は笑われてる風を笑わせてあげたりとか、いじられてる風をいじらせてあげてるっていうのが一番こう仕切ってる、実は。でも ほとんどの人はそこまで頭が回らないから、いじってるがいじられてるがで上下についてるように見えてるんですけど、実はいじられてる人がいないとバッて成り立たないんですよ。いや、その通りですね。だからいじられてる子がいることによって、例えばコミュニティって盛り上がったりとか。そうです、そうです。おー、そうなりました。もうめっちゃいい。おー、めっちゃいいわ。いや、これフィリピリしてたな。林さん何の役にも立てないもう株元さん の発言がどれだけこう審査員の心を掴んだか勝負ですね。そうだね。ほぼ逆を言うかね。林さん、タイミングでしっかりお笑い勝手に負けたんじゃないですか。お笑い負けだったか。お笑い勝手に負けた。カバーで、ありがとうね、ほんとね。やばった。お笑い負けました。すごいね、すごい、めっちゃ面白い。ハブスを勝てるために僕がボケてあげたんですよ。わかりますかね、これ。ハブルトさんを際立てるために僕が踏み台となってね。確かにここで一回落ちたところの回復と。確かに。それはめちゃくちゃ良かった。めちゃくちゃ株本さん良かったわ。やっぱチームワークめっちゃ良かった。やっぱうちのチーム攻撃力めちゃくちゃ高い。攻撃力が相当高い。攻撃力が強かった。普通にロッパ大会だったらこっちじゃね。まあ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 、胸がキュンというかね、心臓痛かった。細井さん怖かった。めちゃめちゃ理論先生としてるね。確かにね、いじられる経営者とか弁護士いねえよな。いねえよな。各さ審査員の意見聞く前に、各リーダーはどう見えましたか。確かに。株元さんのカバーがうますぎて、うん、必死のね。そう必死のカバー。冷静になって、思うじゃんって言った後よくわかんなかった。思うじゃん。もうね、すごい。でもちゃんと林さん、林さんが4章でちゃんとお笑いポイントだけをしっかり取りに行く。ポイントだけ。まあ結構怖かったんじゃないかなとは思いますが、やはり常に終始会話の主導権を握っていたのはこちら側だったので、主導権を握って、やっぱ背中を緩めないっていうのがやっぱ大事なことだったんじゃないのかな、こういう論破対決のは。だと思います。やっぱ終始受け身がね、回られてたような印象があったんで。まるちゃんどうですか。僕的にはチーム同行という、多分この4人の相性がいい。めっちゃ4人が仲良すぎるわ。もうこの企画いい感じなの。もう5分なのがいいですね。5分なのがいい。何でも長いと思ったよ。確かに結構もう終わってくれって。嬉しかったってなったんですよ。カマシャンで。お、なるほど。3人で1つの声を。あ、それがいい。お願いします。理由もお願いしますね。理由もお願いします。アルチームの勝利。やったやるなんて。次もその暴力が続くようで
じゃあ本当に。さすがです。ありがとうございます。さすがです。さすがです。おいっさん頼むよ。うるさいな。あのね、さっきの戦いで俺唯一の欠点よ。林さん、あんたいじられキャラなのになぜこうしないんだい。いや、今日生えてきちゃったね。ごめんごめん。さっき生えてきたね。そういうことか。いや、今日ね、それね、お笑いポイントがあるっていうか、なんで俺勝つやつ来なかったんだろうって。いや、この後悔した。ほんとね、いじられるたびに、ね、20万人いるツイッターのアイコン、こうなってんじゃないよ。大丈夫か、もうマジか。待って待って、編集ありき。はい、じゃあお題決まりました。はい、発表させていただきます。はい、ゆで卵、生卵、うわ、どっちが好きか、どっちが待って、ちょっと美味しいか。えおー、どっちが美味しいか。ゆで卵と生卵、これ難しいね。どっちが安いですか。これは難しい。一度補足させていただくと、今現時点で桑田さんの暴行により、はい、少しマイナスポイント差あります。おい暴行だと滑ってんのもあるじゃん。いや、その前はそのどっち消したいけど、好きな方選んでいい。そうだね。確かに確かに。男前、好きな方選んでいい。おい、男前。でも、僕は好きなもんだよね。ゆでじゃないですか。オッケーです。行きましょう。はい。ゆでで。ゆでの方がいい。はい。ゆで卵で。しくったな。マジゆでで行くんだ。ゆでで行きます。マルしくったよ、お前。絶対生の方がいい。絶対生でしょ。絶対生でしょ。いや、けど、俺はゆでだと。はい。まあ、落ち込んだよ。まだ、まだ分かっない。お、そんなこと言ってたんですか。つもりでやめてもらっていいですか。そっちのあの負け犬チーム、マジで。そっち、負けたの、こっち、負けたの、こっち。じゃあ行きます。はい。用意。スタート。いけない。バッテリー走行の。今やる。ちょっと荷物だな。違う。ちょっと、もう一回僕の目を見て、やれるかやれないか教えてください。絶対やれるよ。お子様お願いします。